いくらなんでもホームラン出すぎちゃうてな感じで始まりました、小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見ていってください、よろしくお願いします。はい、今日はですね、ちょっとボールについてちょっとお話していきたいなっていうふうに思ってます。なんでこの話題をするかと言いますとですね、オールスターゲームあったじゃないですか。まあ前半後半の間にね、毎年オールスターゲームというものがありますけども、このね、投高打低と言われるような時代の中、2試合で何発やったかな ?11 本、12本かな ?2 試合で12発ホームランが出たんですね。で、阪神の岡田監督がですね、いつものね、岡田節と言いますか、ああいう形でね、あれ、飛ぶボールちゃうかみたいな。うん。オールスター用のあれボールやろ、ちょっと小さいやろあれみたいな。ピッチャーたまらんで、みたいなコメントがあったんですね。で、ちょっと今日はそれについて取り上げたいなと思ったんですけど、実際、本当に飛ぶボール、飛ばないボール、あるのかと言われたら、僕は、まあ、一軍でプレーをしたわけではないので、はっきり断言、することはできないですが、僕はあると思ってます。本当に、低反発、高反発のボールはあると思ってます。はい。まあ、一軍の選手に実際聞いたりしても、ああ、なんかめっちゃ打球飛ぶなとか、言ってる人も全然いるんで、今年は打球飛ぶなとか、去年は飛ばんかったけど、とか、いろいろあるんですよね。ほんまに、まあ、選手の、もしかしたら主観的な、まあ、感覚的な問題なのかもしれないけども、まあ、実際データなんかを見てると、ある年にはめちゃくちゃホームランが減少して、で、ある年にはめちゃくちゃ増えてみたいなところも、こう、あったりするんで、実際それは、外野のフェンスの手前で取られるのか、それがホームランになるのかっていう、僕は差だと思うので、それは僕あると思うんですね。おそらく、今、水野が作ってんのかな、プロ野球のボールっていうのは。水野が多分、なんか調整してるんじゃないかなって僕は、ちょっとね、わかんないですよ。断言できないですけど、そういうふうに思ってます。で、実際、じゃあなんでオールスターでそんなホームラン出たのっていうところ、まあ、ボールは僕は持ってないし、そう、実際打ったわけでもないので分からないですけども、オールスターっていう場面はやっぱり、その、ある程度その球種を絞ってね、フルスイングできるからっていうのは非常に大きいと思うんですね。まあ昔からオールスターってなんかまっすぐ勝負だ、みたいな。藤川球児さんがこうやってまっすぐ、カブレラ選手に向かってこうやってまっすぐだ、みたいな。やったりとかいろいろありましたし、やっぱりこう普段のねシーズンとは違って、そのなんて言うんだろう、あんまりこうなんて言うんですか、変化球を交えないというかね、ストレート勝負や男勝負やみたいな、男の勝負やみたいな感じのお祭りみたいなね、ニュアンスが結構強いんで、オールスターの場合はね、日本のね。だから非常にまあそういったところでバッターもまあ例えばストレートという球種に張って1,2,3 で振ったらやっぱ飛ぶってことですよ。やっぱりボールももしかしたらあるかもしれないけども、やはり思い切ってほぼ 100% で、ある、まあ例えばストレートだったらストレートを狙って振りに行って、ある程度芯に当たったら、やっぱプロ野球選手はあれだけ、遠くに飛ばせられるってことだと思います。じゃあ逆を返せばですね、じゃあ何が大事になってくるのって話だったら、まあボールをね操作することはまあできないわけですから、選手がねするべきことっていうのはやはり、コントロール、ピッチャーで言ったらコントロールであったりとか、僕よく言ってますけども、配球であったりとか、そういったところっていうのは、まあ、今回はね、オールスターはすごくホームラン出ましたけども、そういったところが、より一層ね、大事なんじゃないかなっていうふうに、改めて感じさせてくれるゲームでもあったと思うんですね。で、僕がよく言う配球とか、よく言うじゃないですか。で、結果的に、よく言われます、僕もコメントでね。結果論やろみたいな。打たれてなかったら、何も言わへんけみたいな。うん。打たれたから言うんやろ。うん。配球なんて結果論やねみたいな。うん。意味ないねみたいな感じのコメントも来るときあるんですね。で、実際、僕もそうだと思ってます。まあ、100% そう思ってるわけじゃないけど、確かに、打たれたら言われがち。うん、正直ね。僕もキャッチャーずっとやってましたから、打たれた時っていうのはやっぱバッテリーコーチとかにね、なんであれあそこあれ行ったんだみたいな感じで言われたりとか、で、それで、ああ、こうこうこうでこう思ったんでこう言いましたって言ったら、
なん、それはお前もっとこうやろみたいな感じで、頭ごなしにね、怒られたりさ、あの、したことも、全然何回もあります。で、だからね、結果的に結果論なんですよ、配球なんて。それは思うんですよね。僕やってるキャッチャーも思うんですよ。ただ、バッターがちょっとでも、反応が遅れたりとかね、その配球のおかげでというか、配球の影響で、あれ、これもしかしたら、例えばね、オールスターみたいに 100% まっすぐやつって、まっすぐまっすぐまっすぐ、ドーンホームランっていうのじゃなくて、あ、もう、まっすぐ来るかな、これまっすぐ、え、ここまっすぐ来るよなって、例えば 70% とか 60% で思ってたとしたら、もしかしたらそのホームランが外野フライになるかもしれないしっていうところで、やっぱりその、バッターもね、やっぱ考えたりするんで、そこの、なんて言うんだろう、100% で待たせないというかね、うん。ここで、これは絶対来るやろと思った時に違う球が行ったりとか、逆に、もう来ないやろと思った時に来たりとかね。そういう感じで、惑わしていく。うん。意識させていく。うん。逆に意識させないでおく。みたいなところが、配球の僕極意というか、意味でもあるかなというふうに思うし、そこを、まあ、シーズン長い、ね、140試合ぐらいありますけども、そこを考えながら、じゃあ前半はこうやってやっていこうかとか、もっと細かく見ると、このカードはこうしようかとかね、そういう風にね、組み立てていくと、バッターたちもね、やっぱり対策していこうと思っても、キャッチャーはそれをね、プランとして考えてるんで、あ、じゃあここの間こうやっていったから、相手はこういう風に考えてるはずだから、じゃあ次はこういう風な形でいこうとか言ってね、こういう、まあ、やり合い、やられ合いみたいな感じで、やっていくと思うんで、それが僕は一種のね、プロ野球の面白さだと思うし、まあその、改めてね、このオールスター戦を見まして、あ、配球であったりとか、コントロールって本当に大事なんだなって、改めて思いましたし、まあコントロールというところでも言ってもですね、やはり真ん中のストレートだったら、ストレートじゃなくてもですね、真ん中付近のボールだったら、ある程度やっぱりバッターって芯に近いところでね、捉えたりとか、打球速度が速かったりとか、結果的にそれがヒットになったりとかするわけですから、まあ、四隅とは言わないですけども、ある程度やっぱりこう、ストライクの真ん中じゃなくて、ある程度こう、外側というかね、に投げていければですね、バッターもね、芯を外す確率は高くなっていきますし、ベテランの投手でね、いろんな投手います。セリーグでも、石川投手であったりとか、昔言った山本昌投手であったりとか、吉見投手であったりとか、いろんなね、ピッチャーいましたけども、やっぱり、現役長くやってるピッチャーってコントロールが良かったりとか、まあ、多く球種を持ってる場合もありますけども、球種が少なくても、その、三種類、四種類の球種を非常に自分の思い通りに操れてたりとかね。そういったピッチャーが非常にね、長く活躍できたりとかしてると思うので、そういった意味でも、まあ今回ね、オールスター戦を見て、僕改めてコントロールと配球とかって、軽視されがちだけども、やっぱスピードガンとかね、目に見えるものって、やっぱ人って惹かれやすいと思うんですけど、やっぱそういったところって非常に大事なんじゃないかなっていうふうに思いましたし、まあその後半戦ね、ボールが、飛ぶボールに変わるかとか、それはちょっと僕はわからないですけども、でもジャイアンツのピッチャー陣っていうのは非常に安定してますし、打者陣たちもね、非常に安定してきてるっていうふうに思ってますから、そういったところでボールが変わろうともですね、今までの戦い方をしっかりやっていければ、ある程度、優勝を見据えてね、シーズン後半の方ね、勝負できるんじゃないかなっていうふうに僕個人的に思います。はい、そんな感じでね、今日はボール、あまりこう、取り上げたことないトピックだったんですけども、オールスター戦をね、見て、すごく、大事かなっていうふうに思いましたんで、ちょっと取り上げさせていただきました。はい、そんな感じでね、後半戦、始まりますけども、ジャイアンツ優勝に向かって、頑張っててもらいたいな、というふうに思っております。はい、そんな感じで今日は終わってきます。いつも、ありがとうございます。これからどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。